ちは、お気楽屋の着物着方教室、佐久間です。今回は半幅帯を使って寒中梅結んでみようと思います。寒中梅の形はこのような形ですよ。この形、以前にご紹介した新半幅角出しのアレンジになります。寒い時期にね、ちょっと咲いているしだれの梅、それをね、イメージしてお花のとこを作ってみました。しだれの梅というとね、やはりね、帯長さが必要かなって思われますよね。ですけども、YouTube 見てくださるたくさんの方から、案外ね、長い帯持ってないんですよねって言われるコメントたくさんいただきますので、今日はね、長さがない代わりに、ちょっとね、プラスをしてみました。お太鼓の中から、帯の柄じゃないもの、見えてますよね。これは、お気楽屋オリジナルのコンビネーションの三重仮紐になります。三重仮紐としてだけ使うにはね、もったいなくってね、たくさんで柄がありますので、今日はね、帯の中に差し込んでみました。このように、いろんなものをね、帯にプラスすることで、イメージ作ることできますので、この後の実践編、ゆっくり見て皆さんも試してくださいね。必ず結べますよ。それでは寒中梅に使うものご説明していきます。帯板はいつも通り後ろまで続いている前結び用の帯板です。手の代わりをしてくれるクリップ一つ使っていきます。お気楽バンドのショーです。今日はね、羽を留めるのに使っていきますので、左の手首に仮留めをしておいてください。今日このショーをお持ちでない方は、ゴムではなくて、なんかね、可愛い紐ですよね。紐の方が扱いやすいので、短い紐を手元に置いておきましょう。そして半幅帯です。今日の結び方、極力ね、長さがなくってもできるように考えてみました。私が使う今日の半幅帯は4メーター10弱ですね。やっぱりね、4メーターは長さが欲しいです。皆さんのタンスの中から4メーター以上のものを探してみてください。そして今日の寒中梅、ポイントになるのはこのお気楽屋のオリジナルコンビネーションになります。もうね、たくさんの方にこのコンビネーションの三重仮紐お買い求めいただいておりますけども、今日のような使い方もできますよっていうね、ご提案にもなります。コンビネーションお持ちでない方は、そうですね、今日の半幅帯、お使いになる半幅に合う帯揚げとか、ちょっとね、着物の残布の端をかがったものとか、そのようなものをね、ちょっと用意をしてみてください。お太鼓の山を作るには、角出し枕です。仮紐でもできないことはないですけども、やはりね、帯山はピシッと綺麗に決まる方が、後の仕上がりが綺麗ですので、お気楽屋のオリジナル、この角出し枕を使っていきます。角出し枕には今日はね、初めからかけません。後でね、かけていきますので、帯揚げと形作るのに最後に帯締めになります。今日ちょっとね、使うものは多いですけども、一つ一つ手順を踏めば必ず結べますのでね、一緒にやってみましょう。では、手先の長さから測っていきます。今日の寒中梅、後で見ていただくとわかるんですけども、少しね、華やかさのある形になります。このように、ポイントがある帯の時には、今日の結び方は、ポイントがね、上に来る方がいいかなと思います。ご自分の姿見、見て合わせてみてください。右腕で基本の55センチを測ったら前に持ってきます。右手で一緒に押さえたら、ここからね、軽く一手ですね、足していきましょう。出したとこを真ん中のクリップです。右に来た方が手先になります。折り上げて右の肩に担いでおきます。折り上げたとこ右手で押さえておいて、左手はお袖を扱って帯の上です。左手で背中まで持っていきましょう。右手で迎えに行って、帯をもらったらば、
その場で回ります。左脇まで沿わせていったら、左手は帯の上、右手は折り上げた手先の外側、はい、持ってじわって引き締めます。また右手で前を押さえたら、同じように回っていきましょう。左手を袖を扱って帯の上、左手で背中まで、右手で迎えに行って、はい、その場で回りましょう。2回目の引き締めです。右手は帯の下です。今度はね、帯を手にかぶせておいて、左手の指先で帯の下、2枚揃ってるかなって確認をしながら背中まで、内側の1枚だけつまんでおいて、右手脇に開いてじわって引き締めです。左手、右脇まで帯の上を迎えに行ったら沿わせていきましょう。預けた手先を下ろしたら真ん中のクリップ、右手で取って、半幅帯ですから、いつも右脇下に留め替えましょう。もうこの一箇所だけですね、半幅は。右脇下です。クリップで留めたら手を離して、前にある手先、下から頂戴しましょう。4本の指下、親指添えるです。左胸の前に移動したら裏返し、右手が上、左手が下。元をきれいに開いたら、両手が前に出ていって、左から上に重ねて半分折り、内側に耳が来てます。右手で耳を揃えながら、一番上、際まで上がってきたら、ここですよね、ちょっと折りきれないとこ。左手の親指で、帯板と帯の間に返してあげましょう。今日の寒中梅、垂れ先結びをしていくんですけども、ちょっとね、垂れ先、折っていきましょう。クリップのとこから中心に向けて、斜めに折り上げて、幅を狭くしておいて、手先の上に重ねたら、はい、全部引き抜きますよ。引き抜くんですけどね、ここで一回キュッと締めておかれると、楽ちんです。はい、そして、全部引き抜いていきましょう。引き抜いた垂れは、左の肩にちょっと預けておきます。下にある手先、これで羽を作っていきます。右側に綿が行くように、ここで振り分けましょう。この時に長さがいっぱいあるのよね、帯が長くって。手先もっと長く取れる方は折り返していただいても大丈夫です。今日はね、私はちょっと短い帯を使いますので、右側に綿が行くようにして、この結び目の上に重ねました。そしたらまず、ここでお気楽バンドの小。結び目から通して、仮止めをしておきましょう。マジックテープですのでね、ゆるく止まってくれます。こんな風に止めておきます。ここに、コンビネーションです。帯揚げの方もちょっとね、長さを考えながら折ってみてください。まずコンビネーション、真半分にします。ゴムのとこも入れて真半分です。そして、両脇からパタパタと折り込んできて、今作ったお羽よりもちょっと短いぐらい。間かまして、止めるとこで調整をしてください。はい、そうしたら、今止めたものの仮止めを外して真ん中で、はい、しっかりと止めていきます。今度はね、お気楽バンドの章。マジックテープだけではちょっと緩いですから、一結びしてマジックテープを止めていきます。こんな感じですよ。短い指ですからね、ここの中の羽が取れないんですね。その代わりにこのコンビネーション使っていきますよ。はい、そしたら、肩に預けたタレを下ろして、一番上のとこ、ちょっと広げておきます。お気楽バンドの小が入ってますので、きっちりはね、ここ開かないんですけど、大丈夫。後でね、角出し入れていきますので、できるだけ広げておきましょう。はい、そしたら持ち上げますよ。持ち上げて、こんな風に、綿がどんどん
折り上げてきて、1枚、2枚、3枚、輪になったとこの2枚、そして垂れ先の1枚、3枚がほぼほぼ同じぐらい、きっちり同じじゃなくっていいです。後でね、出せますので、同じぐらいの長さになるように3枚重ねましょう。そして角出し枕です。角出し枕を中に入れて、はい、ここ、さっきね、きっちり開かなくていいですよって言ったの、ここです。枕が入りますから、上の山がきっちりきれいになります。はい、そのまま後ろ、枕の紐はね、後ろでね、上の方で結ばないといけないと思われてる方多いと思いますけど、下で結ばれて大丈夫ですよ。上で結ぶ必要はないです。一旦結んだらここで調整をしましょう。ほら、さっきいいなと思ってもこんな風にずれることありますよね。ずれたらほら、前ですから引っ張ればいいんです。キュッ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 、はい、揃わった。長ければ上げる、短ければ引き出す、こんな風にいくらでも調整ができるのが前結びのいいとこです。はい、ここ3枚が揃いましたよ。はい、そうしといて帯揚げを入れていきましょう。帯揚げは短い辺をまず半分に、はい、そしてもう一つ半分、4つ折りにしましたよ。角出し枕にかぶせるように、はい、後ろ結んでおきましょう。これも仮結び、後でね、結び替えますので、ちょっと結んでおくだけで大丈夫です。はい、そうしたら山を作っていきます。ほら、1枚、2枚ってなりましたので、ここのバランスを見ながら広げていきましょう。今日ね、私の帯は、ちょっと裏がね、リバーシブルじゃないものを使いましたので、垂れの方を V の字になるように広げていきます。この時も広げ方によっては、ほら、反対出してもいいですよ。今日の私の帯なんかはポイントが左側にありますので、左をずらした方がかっこよく縞がいっぱい出ますよね。お手持ちの帯の柄行きによって変えていきましょう。下が広がるように、このように合わせていきます。はい、そして脇のクリップを取ったら、中心のとこ、重なったとこをちょっと止めておきます。そしてまた長さが違うなと思ったら、ここで調整をしてきっちりと合わせましょう。そしてここでもう出来上がりです。帯締め入れていきますよ。いつもお伝えしているように、ポイントがある帯締めの時には、ポイントは右側です。垂れ先を15センチぐらい残して、はい、引き上げていきます。引き上げる時に、最初に作ったこの羽を巻き込まないように入れていきましょう。はい、そのまま後ろ。仮結びです。一回結んだら、必ず右と左を持ち替えて差し込んでおきましょう。はい、クリップ取ります。コンビネーション、真ん中で重ねましたので、これ2枚のお羽になります。バラバラにしてあげます。これが入ることでね、ちょっと華やかになります。帯自体の羽は下に出していきますよ。真ん中、もっと広げたいねと思ったら、この段階で広げていきましょう。このお太鼓、横に広がることで、背中のね、幅もちょっとカバーしてくれますよね。ここがちっちゃいと、どうしてもね、はみ出る背中の部分が広く感じてしまいます。これで回していきましょう。右の袖を上げたら左脇。
帯板はつかまずに帯だけです。持ち上げて回しましょう。仮結び真ん中にいったかな。そしたら後ろちょっと確認です。一番最初に角出し枕です。ほら柔らかいから背中にぴったりくっついてますよ。帯の上で、胸元ではなく帯の上で、はい、蝶々結び、はい、そして入れていきましょう。まずコブのとこしっかり入れて、脇はスーッとしごくだけです。帯揚げは後で整えます。置いておきましょう。帯締めです。今日はこの帯締めでお太鼓形作ってますので、ここで緩まさないように。今日の私の帯はね、綿素材ですので、このように結構シワが入りますけども、前結び用の帯板、脇まで綺麗なとこがいいとこなんですよね。柔らかい帯でもしっかりとこのようにたるみを押していくと脇まで綺麗に仕上がります。ここで帯締め結んでいきましょう。お太鼓固定してますのでね、帯締めがズタズタでは後ろがね、形が綺麗にできませんので、ちゃんと結んでいきますよ。そして帯揚げです。帯揚げはもう4等分にしてありましたよね、先ほど。そのまんまです。4等分のまま結んでいきましょう。ここでご自分の帯揚げちょっと太いなっていう時は、4等分のとこから巻きを変えていきます。内側に少しずつ折って細くされても大丈夫です。今日私の帯揚げはツルツルとする素材ですので、金目のとこ二重巻きにしていきます。一回結んだら真ん中立てて、金目にもう一回くるんと通します。そうするともう手を離してもね、緩みませんから、一結び緩く金目を作るだけです。真ん中にちょんと置いて、余ったとこ中に入れていきましょう。入れたら脇までしごきましょう。最後、帯の下線、おはしょりの空気を抜いて、これで出来上がりです。貫中梅。これは半派閥の出汁、新半派閥の出汁のアレンジになります。新半派閥の出汁はもう少しね、長い帯で、中のお羽二重に取りましたけども、長い帯なくってもできるアレンジを今日はね、この貫中梅でご紹介しました。コンビネーション持っておられる方はぜひこの帯には合うかなっていう感じでね、帯に合わせて使ってみてくださいね。お気楽屋の着物着方教師でした。